い、どうもおぱしです。今回はいつもの4人でうのやっていきます。お願いします。イエーイ、はい、いつもの4人最高。いつもの4人か。オッケーです。やりましょう。どうしましたくんさん。いやそうだったなって思い出して、うん、だったなってなんてよくわかんないですけど、いやはい、一音、はい、通称くん界隈ですね。くん界隈ですね。あ、なんかまたちょっと違うところもなんか燃やそうとしてるね、なんか今。くん界。なるほどね。はい。で今回はおぱし、うごくちゃん、くん、うららというメンバーです。お願いします。お願いします。はい。もちろんうのなんで罰ゲームありますよね。はい。今回は1位になった人がコスプレの衣装を決めて、はい、1位の右隣がそれを買って。さらに自撮りして SNS に上げなきゃいけないと。いやじゃあ動くちゃんに着せるもの決めれるってこと？あ、もうだ、絆創膏とかして絆創膏とか買わせると、コスプレ買えっつって絆創膏送ればいいじゃん。罰じゃない、絆創膏買ってくださいって3枚やれば隠せるよねって言って。あ、なるほど、セクハラやん。そういう感じです。はい、というわけでやっていきましょう。いや、ウノはあんまり好きなんですけど大丈夫ですか？あ、これちょっとルールが特殊で、ゼロだと全員交換するのよ、手札を。え、数字のゼロ出すと順番通りに全部手札交代するので、7出すと好きな人と手札交換できるの。そうややこしい。まあやってたらから、でもなんかこう狂気はされるからやってたらまあわかるって感じで。そうっすね、うん、狂気があってよかったっす、マジで。え、これ OK みたいな。これちょっと俺勝ったらこれおかしに着せんの俺。そうっすね。何の得があんのこれ一体。何の得があんの。いや、それはもうみんな喜びますよ。だから自分はクンさんの決めれるという形ですよね。そう右隣。はいはいはい。俺責任重大だな。やだよ。ゆきちゃん絆創膏だよ、俺が勝ったら。絆創膏2枚。絆創膏、いや3枚。3枚か。3枚か。2枚だから結局いくだけだからね。そっかそっか。チャンネルが終わる。大丈夫。もともとだってチャンネルのなんかアートになんかそういうのやってたじゃんけ、昔。確かに。やってた。やってたじゃん。いけるよ。いけるやろ。いける。それをさ、新しいチャンネルアートにしようや。その実装。やだよ。くねえ、おぱしさん。やばいってこれ。おぱし、引くねえ。おぉ。なんで？え、ちょ、出るまで行かんといけない。え、ちょっとさ、これ、おぱし殺そうぜ。え、これ殺すとかあるんですか？おばし殺そうぜ。え、で、緑、ほら、緑、殺せる。やばい、数やばい。え、言うたら左の人を負けるようにした方がいいんですね、正しいのは。そう。左の人が勝たなきゃいい。そうっすよね。あ、そうだね。そうっすね。頭脳戦っすよね。緑で。歪んでんな。オーケーっす。オーケー。さすがにね。いや、俺的には、そうだ、そっか。はい、チェンジ。なるほど。チェンジね。はい、クンさんをスキップ。あ、おい。うららが勝ったらクンさん。あ、マジ？もう勝ちそうじゃん、これ。いや、でも俺なんかその金しゃがりとか全く知らないし。あ、金しゃがりじゃない、金しゃがり。頑張って、うらら頑張って。え？上がっていいよ、上がっていいよ、このまま。おい、やめろ、おい、やめろ。やばい。あ、これ色決めて。あ、色どこ決めんだこれ。いや、違う、あの、クリックで、何でもいいから決めて。あ、はい。決めないと思う。何でもいいじゃない。あ、こうだ。はい。はい。こうだ。で、これで、例えば赤を動くちゃんが出すみたいな。あ、これすぐ終わったら、また動画も終わりか。まあ、いただきましょうかね。あ、おい、マジか。これでクンさんが上がる確率はほぼない。いや、どうせこれまだゼロとかみんな出すから。いや、これやばいって、これやばいって、これ動きちゃん勝つんじゃね、これ。動きちゃんだからやばいって、やばいって。俺やん、そしたら俺やん。あれ、動きちゃん、これ一本勝負。これ一本勝負じゃないでしょ、さすがに。一本勝負よ。一本で、時間的にさ、YouTuber の都合的にね、都合的に良くないから、もう一本しての合計129ポイント。じゃあ、2人、敗者を出して2人ともやろう、コスプレ。あー、俺は決定だな。え、ちょっと待って、これさ、裏、あ、だからちょっと AI プリンになって、ちょっと待って、これ。これちょっと、1回抜ける。瞬殺パターン珍しいね。いや、普通あの、0と7がやるやつって、あれってなんかこう、全然終わんなくなるからね、もう30分とかかかるやつあるよね、試合で。そう。やばいことになるやつあるから。言うたら、あそこで俺の手札を持った人が勝っちゃったよ。間違いない。そういうことか、怖いな。というわけで、2回戦目。はい、もう一人？
じゃもし俺がなったらどうするの俺。え、待って、もう2枚。2枚買う。2枚。たっぷり、たっぷり楽しめる。なるほど。あ、いや、いきなり買えんの。くんさんとおばあさんの。俺、いきなり俺買えちゃった俺。はいはいはい。なんかもう、あ、そうか、7はそうか。超いっぱいある、7も0も。え、どういうことこれ、7はさ。7は指定して買える。0は全員シャッフル。0はこうやって、全員シャッフル。こうこうこう。で7は自分のと誰か一人ってことですね。そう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 。そうだよ。はい、OK です。もう一人か。すげえ、ちょっとオパシは負けさせなきゃいけないってことかこれ。くんさんを負けさせなきゃいけない。あれ、あれ俺動くちゃんの決めれんの俺。そうだよ。絆創膏できんじゃん。よし。ご褒美じゃん。え、じゃあ俺勝たなきゃいけないのこれ。俺くんさんにあれデトネーションのコスプレさせます。ちょっとそれやばい。それやばい。コスプレですからね、うん、デトネーションのコスプレだからあくまでコスプレですか。あの競技服着てそうデトネーションのコスプレ。あーどうしようかな。こうするか。ちょっとうららこのこのプラス2を使ってくれ。そして動きを殺してくれ。なんで連携を。確かに私は自分が死ななければ。いやダメよ。いや、まあ、まだ使えないけどそのうち使える。動きちゃん死んだら俺やん。俺やないですか。いや違う違う、動きちゃんを殺したら俺が勝てるからその分。やめだめ、そうはしない。動くちゃんを殺そう。そっかそっかそっか。動くちゃん殺そうかいだから俺。あ、それはダメダメ。自分もね。そうだって動くちゃんに勝ってもらったら困るしよ。だって裏そうなんです、そうなんですよ。だからそうだ。なん、いいっすいいっす、全然もう。ってことは赤持ってんだよ。全然いいっすよ、うん、赤持ってんだね。赤出さんだったらいいよね、じゃあ。お、これいけんじゃない動くちゃん。プラス、プラス出して、プラス出して、裏裏、プラス出せない。オッケーオッケーオッケー、ナイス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 。よし最悪。よしクーさんが勝たなきゃいけないか。クーさんもしかしておばしさんか。俺できた。はい。あー、ないんだよな。そう。なるほど。まあ、とりあえずで。いや。どうでね。そうだね。どうしよっかな。これって難しいな、これ。さっきのあれ、動くちゃん何変わってんの？た、え。それはまあ、それはまた後で。まとめて、一気にポンポンしますか。オッケーオッケー、ポンポンで。いや、動くちゃんが選ぶ罰ゲームってマジヤバそうだな。確かに何としても避けなければいけない。なんでマジで本当に考えるよ。僕が勝ったらうららだよ、うらら。俺が着替えるんよ。え、うららはもう決定してるからね。そうそうそう。だから、だからいや、最悪っていう。動くちゃん何色がいい？好きな色にしてあげるよ。僕、青がいいな。青？うん。なんだろう、ガチで。本当に最低だな。本当に青にしたよね、しかも。おお、よかったよかった、怖いって。え、早っ。うん、だから黄色にしよう、黄色。あ、緑か。あ、そうか、黄色にしたかったな。あ、おお、大丈夫か、大丈夫か、大丈夫か、やばい、セーフセーフ。やばい。ですよね、ですよね。よし、うのって言ってない、うのって言ってない、うのって言ってない。うの押さなきゃいけない。うの押してからか。そうです、そう。あ、そっかそっかそっか。うわ、くそうなのメロしたんよ、ほんな。うなか、そっか。それがうのか。すげえ、自分で押さなきゃいけないな。なんか分かりづらいとこ置いとる、うのは。ボタンが。うわぁ、くーさん、選択悪。よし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 。水いいぞ。よし、欲しかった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 。いや、でも、待てよ。うららかおばしさんに勝ってもらわないと困るから。くんさん、くんさん、勝ってください。あ、お、勝てんじゃん。クンさん勝ってください。クンさん勝ってください。ここからチーム戦だ。ここからチーム戦だ。え、でもさ、これさ、俺、俺まずい。こうなるじゃん。誰かに渡さなきゃいけないの。あ、俺じゃね。俺じゃね。まあ、任せてください。あ、違う。あれ？それ、それ、動くちゃんに渡せば。いや、俺、じゃさ、俺が。いや、関係ない人に渡すわ。これで。え、マジ？え、これ待って、あ、あ、え、これ動くちゃん青ね。動くちゃん青、青持ってるから今。青の4とか持ってる。確か。青の4、青の4。動くちゃん青の4で。確かに青の4か。そんなこと。青の4で。いや、クーさん、動くちゃん任すんですよね。任すのは絶対許さない。そうそうね。なんで言うなってズルだよね、おばさん。ズルで。ズルじゃない、ズルじゃない。いや、クーさん、これはもう、動くちゃん任せると思わないですよね、やっぱり。いや、多分視聴者はみんな望んでるかもしれないし。どうする、どうする、動くちゃん。お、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 青、青、青。赤がいいね。赤、赤、赤、赤。赤がいい。オッケー。あー、ミスった。ごめん。なんで？いや、多分ざまみするとね。なんで？ちょっと飛ばす。動くちゃんだから赤も赤もないなこれ。赤もないこれ。赤で行こう。うん。俺が持ってない。大丈夫。任せろ。うお。あー、くっそ戻した。ちょくそマジで俺ないぞこれ。しゃ。ふんさんが負けるのだけは避けたい。ほら。ええ。これは全員面白かった。ほう。ほう
頼む。あ、すごいのが出た。よし、いいよ、いいよ、いいよ。おっ、誰でもいいから勝って、クンさん以外頼むって。おパシさんにかける。まずいな。俺に回せば、クンさんがデトネーションくんだよ。あ、そっか、それもありだな。あ、まずい、まずい、出すな、出すな。よし。で、あー、なんで。あ、いや、いいんだ。ごめん、頑張って。うわ、最悪。おー、まだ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 だよ。面白いですね。やばいって。いやでも、まあ、7だからこれまずいじゃん。あ、違った。あ、でもこれを考えてこうだ、こうしたいんだ。はいはいはい、はい、なんでそうした。はいはいはい、クーさんと連携してる。あのさ、これさ、ずっとこれ死んでるんだよね、このカード。このカードずっと回ってない、このカード。さっきから同じでしたこれ。俺すっかりなんですけど、なんかこれ結構時間かかるんですね。いや、これすげえ、めちゃくちゃアホみたいに時間かかってるっすよこれ。上がれそうで上がれない。サクッと終わらしちゃまおう。やばいな。赤赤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 赤はい、はい、さあ、これ要するにオパシが上がんなかったらいいわけっすよね、俺からすれば。間違いない。これを維持してさ、まあまあまあ、なんか嫌がらせカード引きまくった方が強いんじゃねっていう。あるね、性格腐ってる。ダメダメダメですよ、ダメです。なるほど、確かに嫌がらせカード、確かに。うら、俺がさ、2回目これ面白くないやん、やっぱり。そういうことか。マジで出せないこれ。いや、嫌がらせしようしないの関係なくマジで出せん。うごご、マジか。おい、これ、ウゴ、マジで、そんなことしたら俺マジで勝ちますよ、おぱしさん。そしたらおぱしさんが誰やるんですよ。え、どうすどうすんの。え、俺と変わんの。はい、嫌がらせすんの、それ。なんでクンさんが上がるのが一番みんなが求めてるはず。確かに。なんでちょっと俺上がりたいな。え、クンさん何色欲しいですか。ね、みんながこび始めた。赤か、あとね、ちょっと、ちょっと、物によるんだよ。また先輩の番ですよ。ありがとうございます。すいません、ウノッス。うのす、うのす、すいません。赤赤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 決まったな。え、これちょっと動きちゃん着せるもん決めねえんだよね、これ。最高じゃん。え、な、何着せる、何着せる、一緒に撮ろうや、動きちゃん。一緒に撮る、いいね。一緒に撮るや、動きちゃん。ちょっと悪魔だからね。え、どうしよう。まず動きちゃんも俺の決めな、じゃん。僕ね、これがいい。貼っていい？はい、はい、見ます。フィッシュガーリーコスプレホワイトレースバニー。かわいい。え、じゃあなんかこれ系でいくじゃん。お揃いみたいな感じで。いやだ。え、なんで。そうよ。え、ボクちゃんがこれにするなんて俺も似たようなのにするよ。そうよ、もちろん。なんで。これのほら黒バージョンがあるよ、ほら色違いがある。ああ。色違いあるよ。それいいかもね。ほら天使と悪魔。このブラックレースキャットにする。あ、え、めっちゃいいのある。え？和服系がいい、和服系。可愛い。和服系だったらボクちゃん、あの結婚式に着る白むくってやつある、5000円で。お。いいっすね。じゃあ結婚するもん。もう結婚しとく、じゃあ。白むく。いいね、いいね。顔隠すなんだ。これでもいいよ。反対にかぶったら顔隠せるやろ。確かに。もう怒られちゃう。確かに、顔隠せそうだよ、白むく。あ、いや、普通に深くかぶれば、深くかぶれば大丈夫だ。あ、確かに、確かに。これなんか捨てるの怖いな。確かに、不吉。捨てちゃダメだよ。そう、一緒に。ねえねえ、僕が捨てるやつ可愛くない？あ、でか、なんで俺の猫耳だよ、まず。しかも違う、ウサ耳じゃないやつ。普通に可愛いからちょっとダメだね。可愛いからダメか。え、俺は動くちゃん、俺でこれなん決定なん。ウサギ、ウサギ決定。これは俺決定なん。うん、何でも絶対に絶対に肩出しとるよ。なんか網のタイツとか履き切るから俺。大丈夫。お任せする。どうやって切るんだって。お腹とさ、スカート繋がっとるよ。ほんと知らんよ。え、だから、ウゴクちゃんが童貞を殺すセーター面白くない？あー、童貞を殺すウゴクちゃん、童貞を殺すセーターでお願いします。
え、アマゾンにあるかな。アマゾンにある童貞を殺すセーターで検索したら無限にたくさん出てくるから好きなの買っていいよ。わかった。好きな童貞を殺すセーターで。はい、ドラッグも買うよマジで。買うよ。うん、僕も一応買う。マジで今すぐ購入するよ。本当にこれでいい。いいよ。え、よくない？別にうららのそれ。よくないね。これいいやつは多分ちょっと違う路線の人だけど。え、じゃあうららも童貞殺すやつにする？童貞を殺すやつ。童貞。そっちの方がやべえ。バカじゃねえ。だったらさっきのやばない。まだいい。なんかまだいいよ俺。これも動画モザイクまみれになるやん、こんな。すごい。モザイクまみれだ。猫耳でいいよ。じゃあ猫耳と童貞を殺すセーターで。頑張りますか。うさ耳ね、うさ耳。うさ耳か、はい。じゃあ決定ということで、お願いします。お願いします。はい。おつ。おつ。はい。